話を、ね、聞かせた時点でそいつに責任をなすりつけるっていうのが女子の相談だと思って結構ねもうその女子の中にあなたがあの時ああ言ったから私は失敗したのよ責任取ってよみたいな、ね、最初から相談していくんじゃねえ多分そうですよね男性の皆さんはそう思うかもですね、うん、だから女からの相談っていうのは基本僕信用してないそうなんです、ね、もう大丈夫だろこの話しても昔あの内田お姉ちゃんから、はい、もうまた杉田さんにしかできない相談があるんですって言われて、はい、俺うぬぼれたのね、まあ、きっとこれはいい展開にあるんですよめっちゃシャワー浴びてめっちゃ唇ひっくりようになって鼻息荒くクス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 って待ってたのね、はい、そしたら待ち合わせ場所に男の子連れてイケメンを連れて現れたのね、はい、あれってなか彼氏って言ったら弟ですって、はい、弟のユーマが今度アイムエンタープライズからデビューするんだけども、はい、男性声優さんがどういう風に生活してるか仕事で気をつけることとかわからないから杉田さんから教えてほしいんですっていうすごくいい相談だった杉田さんで焼肉を食いながら僕はこう石田さんのぼやきみたいな言い方で僕はうぬぼれていた超人工学者2人から指さして笑われて仲いいな、ね、でその時もゆうまくんが言っちゃいけないことを言うと、はい、お姉ちゃん言ったよねそういうこと言っちゃダメって言って首こうやって手かけてグッて寄せんのよお姉ちゃん言ったよねって言ってもうこれくらいのもうくっついちゃうくっついちゃうみたいないやムラムラドキドキしてはっきりとはっきりとムラム女からの相談の思い出はやっぱそれだなそれが鉄板で面白いね一発目強烈ですねそれは本当くだらないねいやいいめっちゃシャワー浴びてる夜でお風呂じゃないのに昼シャワー浴びるの俺初めてかもしれないよっしゃーって言ってうおーってあ、リップクリーム塗んなきゃ。若いね体操。ほんと単純だね。思ってそんなもん。ほんと単純だね。単純。